世界のオセロ大全51。いや、オセロ目当てで来てるやん。いやいやいや、えトイベースボール目当て。じゃあなんでオセロって言ったの？さあやってまいりました、今週も日曜日週末オセロクラブのお時間でーす。やってきちゃったいやー、1週間、いや1週間ぶりじゃないな、2週間ぶりだな。2週間ぶりなのかな。先週はお休みいただいて先週はお休みいただいて、今週は最高の番組がやってまいりました、はい、最悪の番組ですよ。まあでも今回は俺がその番組ぶち壊していきたい、うん、なるほど。いつも私が対象するという、うん、もうそういうセオリー通りの展開にはさせないぞと。うん、そうだよ、ね、そうさせないように頑張りたい。でも前回四隅を許してしまうという大失態で、コメント欄でも上田さんが取ったぞみたいな感じで盛り上がってましたから、あの今回はあのもうそういうのいいからそういうのいいからそういうのいいから定石通り、あの序盤控えめで、あの後半あの全パスあのもうやります、もうそれをあのもうね、今回は容赦しないよ、今回僕。いや、本当に、うん、いやー、それさせたくないな。おお、壁作っちゃってんね。いや、これ横並びダメなの？そう、横にガーって並んでますけど。ええー。隅も取れるけど、まあここでいいや。うわ、舐められてんなー。てか、配置なんか綺麗じゃない？なんか綺麗でピラミッドみたいになってる。なんか誘導されてる？もう誘導してないよ、俺は。してないよね。まだ誘導してない。まだいやいや、まあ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 、とりあえずね、お楽しみにということで。うぜまあとりあえずここもね、最初は控えめ戦法なんだよ、私は。ああそうな、うん、控えめ戦法で行かせて。俺も控えめ戦法で行こうかな、じゃあ。マジか。うん、ここ で、うわ、なんかさ、すげえ真似されてる気すんだよなやめて真似すんのはもう上田が堅実なオセロし始めてるマジで。まあとりあえずもうここで、まあずっと取れてたけどね、うん、ずっと取れてたんだけど、ここで右上の隅を取ってます。うわ、取られたか。で、待って、なんで堅実オセロしてんのお前が。堅実に、もっとミスれよもっとミスってくれよ。今日はもう番組ぶち壊しに来てますからね番組をぶち壊すしに来たぶち壊すしに来たか、マジか。まあもう俺は動じずにやる、動じずに自分のオセロを貫きますわ。まだ置けるとこもあるからな、どうしようかな、どこに置くのかなっていうね、ところでは。ここら辺とかかな。ね、上の辺を取ってきたか。うん、でもここな、ちょっと動くんだよな、ここで、うん、ここを動かすけど、それを左下見て、おお、隅取れるんだけど、ここはマジで取んない方がいいとだけは言っとく。じゃあそしたらここでいいかな。マジであそこ取ったら負けます、あなた。まあ、うん、今回信じます、うん、ちょっとね、マジでこれはガチのアドバイスなんで、うん、うん、で、それでここで俺は、まあ、とりあえず数稼ぎでいって、うん、うん、で、また左下の隅取れるけど、待って、ここは取んない方がいい、本当に。取んない方がいいの？マジで取んない方がいいから、まあ、そこ、ガチでそこ。ここで。だってそこの方がいっぱい返せ、ほら、返せたじゃん、いっぱい。いっぱい返せてよかったんだっけな。怪しくないそれ。怪しくない。ほんと？うん。怪しくない余計怪しいんだけど。よしよ、あ、間違えた。さあ、さあやっていきます。よしよしとか言ってる。ミスだったんじゃないの？いやー、でも今もさ、左下の隅取れるけどさ、取れる取れる。あそこの隅って別にさ、君が今取んなきゃいけない手じゃないんだよ。あ、そうなの？うん、いつでも取れんじゃん、この後でもさ。あ、まあそうかもしれない、うん、だから今は中央の盤面の取り合いだから。うん、じゃあこことか。あ、そうだね、中央の盤面の取り合いに今は参入した方がいいよ。あ、でも今回真面目そうな感じだから、うん、信じてみようかな。これガチのアドバイスです、これは。で、今回も取れるけど、今回も取れるけど、そうね、そこも、ここ、うん、そこ、あ、待って、待ってそこ見ちゃうとさ、うん、まあ、とりあえず俺は右の下の隅は、ちょっと待ってよ、取りますよ、両方取れるようになってんじゃん。取りますけど、あの、取れなくなっ、これなんで。それはお前のミスだって。俺のミスちゃんと誘導しろよ。知らねえよそれはあなたのミスですから。俺のミスか、自己責任ですよ、それは。あ、で、ここでちょっと数稼ぎに行きます。いや、でもさ、え、これ白有利じゃね。まあ、確かに。左上置くとさ、おお、あれ、うん、結構返してる。結構返せる。え、ちょっとまずいな、この差は。いや、今回この番組ぶち壊せるぞでもまた、ちょっと控えめで行くしかないからな。控えめでいいんですか。いや、まずい。この右下置いて。え、隅以外全部取られた。いや、これマジでいけるぞ。え、マジでぶち壊されるかもしんないっていうのは嘘で。え、嘘？あの、もう。あの、全部済んでるんですよ。え？聞いてください、上田さん。バース！なんでなんで？そして次も、え？右上で、はい、バース！え、次もパス？そしてこの下もバース！まずは右の辺を取っていきます。いや、もう上田さん、うん、一ついいですか。なんですか？もうリモコンを置いて帰ってもらっても構いません。なんで帰りたくないよ。もう上田さん必
要ないもんだって必要ないの、もう見てるだけで大丈夫だよ画面を。でそれで上らへんかな、次は上らへんから埋めてきますよ。やめてやめてよ。それでもうナレーションの人も疲れてるだろうね。もう何回パス言えばいいんだって。もうそれ疲れてるのかな、うん、で次は下らへんからかな、もうじわじわ侵食されてる姿をご覧ください。うわ見たくねえよ、うん、あなたはここからの VTR 見るだけですね。なんだよそれ。いやもうそろそろ分かってきたんじゃないかな。はいパス。あもうね、え本当にないの俺のやること。マジでないですよ、こっからマジでない。でせーの、はいパス。いやいやいや、ちょっとやらしてよ。もうね、もう全部もうこれパスなんだよ。パスなの、他に言う言葉がない。言葉が見当たらないパス以外。なんだよそれ。はいパス。でそれで回したかな、パスやって。あ、まあ、視聴者さんももう分かってるから一緒に言おう。いくよ、はいせーの、はいパース。なんでお前も言ってんだよ。だってやることないんだもん。だから、うん、帰れって言ってるよね。なんでそんなこと言うの。二人実況だろ。だからあなたもリモコン置いて帰っていいんだって。だってやることが本当にないから、実況とかそういう理由以前に、もうあなたはもう未来が見えてる。あなたはもうパスなんだ。もう一緒にいさせてよ、一緒にいさせて。ごめん、でもこっからずっと俺のターンなんだって。パスで、パスモンスターカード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 。もうやめてスイートさん、離せおるや。遊戯やめて。あーどっち勝つんだ、ちょっとわかんないな。わかるだろ。まちょっと勝ちました。帰ります。まあ、先行は上田さん。はい、僕が黒で。私、スイントが白でございます。はい。さあ、もういつも通りね、うん、もう、立ち上がりは賞味ね、もう、特に何も考えることなく、どんどん置いちゃおう。まあ、スパスパ行きたいね。うん、おー、どうしようかな。いやー、この辺でいいかな。上田さん何してた、その休んでる間。いや、一緒に実況してたでしょ。練習した。練習でもして、ある程度ちょっと動画見たりとか。あ、動画。動画見たの。あ、動画見たりはしたよ。見たんだ。うん。いやでも意外に今んとこそんなミスしてないかも、上田さんは。うん、いや動画見ても何にも分かんなかった。いやでも今んとこそんなミスしてないぞ、上田さん。本当に？うん、結構いい手を打ってる可能性がある、うん、まあでもとりあえず気持ちでは負けないように頑張っていきます、うん、まあ正面オセロ気持ちゲーだから。いや、そうなのかな、考えなくてもガッツさえやれば勝てます。いや、そんなことないと思うけどね。で、あのオセロって割と戦術ゲー、頭使うゲームだから。いや、さっき感覚ゲーって言ってたじゃん。やる気さえあればできるっておかしいでしょ。なわけないじゃん。考えながら打ってます、僕もさっきから。そうか。で、ここでちょっと返して、上田さんを脅して、今、上田さんは足もガタガタ震えてるし、声もめちゃめちゃ震えてると思います。そんなことないですけどね。で、今んとこ五分五分ぐらいか。そうだね。うん、どうしようね。もうそんな、最初はね、もう、みんな慣れたと思うけど、控えめ戦法でいきますわ、私は。いや、そうな。俺が返していきたいけどな。そうね、上田さん最初攻めてくるからね、うん、全黒にされないことだけを意識したいな。いや俺はもう全黒にしなければならない、うん、やっぱ上級者が負ける範囲として、うん、もう全白にする前に全黒にされるっていうのがあるから。あ、そんなんあるんだ、うん、じゃあここでいっぱい返そう。ちょっとまずいこれ、今回やばいかもな。マジで。いやでもまだ耐えてる、まだ耐えてるから、うん、まあまだ控えめ戦法で言っても大丈夫だと思う。そんな油断してると取られちゃいますよ。うわ、いや今回マジで全黒にされる可能性出てきたな。あるぞ、全然あるぞ。いやでもちょっとこれまだ我慢だ、まだ我慢。ちょっと汁出てるけどまだ我慢しないといけない。いやなんかいやらしいな。で、うわ、包囲されてる。よっしゃ、パーフェクトゾーンプレスや。それ稲妻イレブンの必殺タクティクス。いやまあどことなく顔もね、チャンスに似てるしね。いやかましいわ。まあとりあえず抜け道だけ作っといたら、とりあえず。いやでも下げますよ。あ下がれたけど。いやこれだいぶ勝てそうだけどな。いやもうこれ本当に今回まずいんじゃない。いやまずいっすか。マジでまずいけど、んーまあもう賞味そんな、まあとりあえずこんぐらい返せば。あーでも結構返された感じあるけど、いい、全然まだ有利だよ。まあ確かにね。まあここは一個だけでいいかな。そこも行かれたか。焦らず焦らず。いやでも賞味もそんな、いっぱい返せるとこない、今は。ない？うん、まあ、これから作っていこう、うん、これから、うん、愛を育んでいこう。オセロとの。なんだよそれ。で、まあここはまあ結構考えたけど、右が、右上が妥当かな。うん、うん、うわこれどっち置いてもな、うん、まずいんだよな、うん、まあどっちか置いてください。どっちか置いたら、右下の隅をご覧ください。ポチーって綺麗だね、ポチーが見えてます。
見えてるけどよ。いやもうこれはどれにしようかな。天の神様の言う通り。よいしょ。全然ちゃうやん。いやまあでも右下の隅取られたぐらいだから全然大丈夫でしょ。まあまあそういう五択をねいつまで並べられてるのかなと思うわけですよ。何？だからまあその左の脇を固めても反撃返していくか。反撃？もうこっちも反撃いきますよ。いやいやー上田くん。何？上田くん右上。わあ！いや、パーパス？早くない？まあ油断してるとこ申し訳ないんすけど、またあのパス。いやまたパス？いや次はさすがにないでしょ。マジか。で、あの次は普通なん、普通なのかよ。そこはパスじゃないんかい。そう、そこパスじゃないんかいっていう上田さんのために、あの用意しました。聞いてください。パス。うざいうざいうざい。パスうざい。もう一回聞いてください。パス。いやもうやらせてよオセロ。わかりました。じゃあオセロやらせてあげます。じゃあ僕ここ置くんで、あのそこを置いてください。いやそこしかないじゃん。楽しめねえよ。じゃあもう次そこ置くんで、あの、ここ置いて。あ、また同じことやられてる。あのオセロ楽しいね。全然楽しくねえよ。で、あのもう左下の隅が見えちゃってすね。パスということで。いやあのパスばっかでかわいそうだから、もう申し訳ない。もうそこ置いてください。やだやだ、俺も隅取りたいんだよ。そこは置けねえよ。 AB 通らない接戦なんだから。数学ヤクザやめろ。てかまたパスじゃねえかよ。でここももちろんパスなんだよね。パスかよ。もちろんです。でそれでここもパスなんだよね。パス。もう徐々に視聴者分かってんじゃないかな。ここもパスで。いやー分かんない分かんない。もう一緒に言える。せーの、パース。おかしいわ。そして最後もせーの、パース。パスだし隅も取られた。さあ操り人形タイム入るんで。いやなんだよそれ。そこ置いてください。そうです、そうです。操り人形みたいになってる。そこ置いてもらって、次はそこなんですよね。いや本当に僕しか置けなくなってるもん。で、まあ、ついでにあのパス。いやパスまだあったの。まだあったのか。それで、まあ、手前のここ置いて、そこですね。またここしかない。もうそこしかないんで。で、それでラストはせーの、あいパーン。さあもうラストだぞ。わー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 。これどっち勝つんだこれ。分かるだろそんな。どっち勝つ、分かんない。俺まだ分かんない。分かんない分かんない。なんか勝った。もう二度とオセロやんねえ。で今回ね、うん、僕が黒なんですよ。そうだね、いつもソインドさん、高校じゃないですか。そうね、僕ネットで調べたんだけど、高校の方が有利らしいですよ。なるほど。ってことは僕らに続けやすい。歌詞の方の有利ね。違う。そうですね、オセロって高校の方が実は有利なんだよ。いやそう書いてありましたよ。だから今回は私が専攻やって、上田さんが高校と、そういただきました。いや勝ちたいね今回は。いやでもなんか毎回思うけどさ、上田さん序盤意外にうまいんだよな。そうなの。なんかね意外にね、うまい手打ってくるからうざいんだけど。でもまあ私が専攻でも、結果は変わりません。いやいやいや変わるよ。それを今回見せていきたいからね。いやでもちょっとね結構きついかもしれないんだが今のところのね。本当に、なるほど。じゃあどう取ろうかな。自分の打つ手が多ければ多いほどいいっていうのは上田さん、あーそうだね、学んできてるじゃない、ここ何回かで。そうだね、見てほしいんだけど、まだまだいっぱいありますから。そうなんだ、いっぱいあるからね。打つ手がいい感じなんじゃないのこれは。それでうわー外変をちょっと侵食されてしまっている。その外変とかわけわかんない単語使ってきてよ。外側ね、外側。あーなるほどね、外側を侵食。またここ外変行かれる。あ、行かれるんだ、行かれる。よし、マジかよ。これいい感じなんだねきっとね。そう、そこが結局鍵になってくるからな。でここ1個しかなんかハートみたいになってんな。本当だ。ハート横切り。普通は縦なんだけどね。ーハートが切られた。でまあここに1個返すか。なるほど。そしたらまたここ取れるからね。結構いい感じ。渋いな今んとこ。ちょっとやばいな今回勝ちで。本当に今回ちょっと放送事故かもしれない。1個しか返せない。いやもうここら辺で終わらしたいね。いやまた返されてる結構。いや今回マジで勝てるぞ。いやまずいな。でこれも1個しか返せないでしょこれ。くーよっしゃよっしゃー。でここで斜め取りたいね。いや斜め行かれる。どうしよう。まあもうな結構高校ぐらいしかねえんだよな。あーそうかそうか。でもここ置くとさ
ちょっと考えたくないリスクが出てくるんだよな。いや、ここそ俺返したら、いや、狙いがわかるかな。ちくしょう、マジかよ、いかれちまうでも。よしよしよし。まあ、ここで1個返して、あー左上、見えてますよ。あー、すぐ取れる。ありがとうございます。初めてか、これ。初めてだね。上田の快挙が見られてる、みんなに。あ、めちゃめちゃ気持ちいいね、隅取るのって。いや、でもまあ、隅取られてもまだまだ諦めてないです、僕は。本当に全然まだ。諦めてくださいよ。いや、この差ある？こんな差。いや、そうだよ。結構差あるよ。かマジか。ほぼ画面白だもんな。ほんと白。でももう斜めいって、はいはいはい、また入ったよ。ありがとうございます。しくしょー。よしよし。俺のありがとうございます、とんないで。俺のでもジップスイントさんのじゃないからね。俺のありがとうございます、とんないでくださいよ。あれ、とりあえずね。あ、待って待って、取っちゃいますよこれ。3連続で隅取られ、待って、3つも隅取られたことあったよ。残り2個でしょ。もう今回は絶対勝ったわ。いや、マジかよ。これは確信して言える。まあ、とりあえずここでとりあえず取りますけど。マジで今回はいただきましたよ、勝利を。今回マジで、え、まあ、勝てるのか。また負けがちらついてきてる。さらに。よっ。4個の隅全部取ったぜ。くそ、マジかよ。あれ、でもなんか1個しか置けないんだけど。え、まあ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 、ここまではさすがに大丈夫でしょ。私の筋書き通りと言いますかね、ここまではね。え、なんでなんで。まあ、こっからまあちょっと入りますか、モードに。いやー、ガチモードに、ね、4隅取ったらさすがに負けないんでしょこれ。ガチモードに入りますよ。いけるの。まあ、まだちょっと慎重めでいきますか。いや、こっから負けるとは思わないけどな。着々とね、準備はもう8割ぐらい済んだ。そんなに済んでんの、かもしれませんね。いやいやいや、ありえないありえない、うん、でもまあ見た感じ完全に白の方が有利だもんな、ここ見たら。いや、そうだよ、全然白多いし、うん、いやー、もう度肝抜かしてあげます。いや、怖いなー。でも自分信じて、勝てると信じよう。とりあえず右の隅よね。あー、またここしか置けないのか。いや、でもまだ怖いけど。勝てる勝てる、絶対勝てる。さすがにね、ちょっとね、ちらついてるかもしれない負けが。まあ、そんな上田さん、聞いてください。バス、ボス。いや、俺全部隅取ってんのにさ。そうなんですよ、そこ置いてください。いや、もっと返せるとこいっぱいあるでしょ。いや、もう準備が整いました。いやいや、聞いてください。バス。うわ、またパスかよ。そうなんですよね。で、左上移動して、ああ、パス。いや、ちっそ。声ちっそ。あ、ブルルル、パス。いや、またちっせーなー。大っきな声で言う。バース。うるさい、うるさい。バース。なんかでかくなってない？バース。次絶対やばいわ。普通なんですよ。いや、パスじゃないんかい。いや、もっとでかいパス来ると思ったわ。もう喉も限界ですから、あの、さすがにもう叫びの、バース叫ぶんかい。パスじゃねえかよ。あ、また。よし、ラストだぞ。おら、様子見取られたけど、これどっち勝つんだ、わかんねえだろ、そんなの。どっち勝つんだろう、マジで。あー、勝ちました。俺四隅全部取ったのに。あー、違う違う、四隅だけしか取ってないよ。うぜー。でも今回は絶対負けない。あ、マジで。うん、でも少なくとも全消しはないから、うん、あ、全白にはならない。全白には絶対しない。なるほどね。じゃあ僕の今回の目標は、上田を二度とオセロできねえ体にすること。絶対ない、絶対ない。まあ、絶対ない。今回練習したから。意外と練習してきた。ああ、いや、でもほら、序盤いい感じじゃない。練習成果出てんのかい、これは。俺は出てると思うけどね。ああ、そうですか。今回も恥狙ってく感じで。いきなり改変取ってんじゃねえ。まあまあ、まあ、いや、でもいいんじゃない。まあ、今回も俺は控えめ戦法で序盤はいきます。いや、俺はもうね、全部返すよ。中じゃなくそこ行く。でも、まあ、全然攻めない。大丈夫、落ち着け。白しか返してないじゃん。落ち着け、落ち着け、大丈夫だ。俺は3枚返します。うわー、マジかよ。もうね、俺あわよくば白全部返すぐらいの勢いでいきます。うー、怖い。なんで刻れ。なんで刻れ。いや、でもちょっとこれ黒有利すぎるな、今のところな。あー、もうだいぶ有利。まあまあ、結構返せるよ俺。うわー、やばい。でもまだ泳がす、まだ泳がす。泳がすって何、うん、まだ泳がしとく。いや、でも全然、全部し、うん、黒にするから。で、ここだな、うん、いや、でも端取れるから端、うん、よーし。いやー、またね、返されちゃうんだ。こっから巻き返せるとは思えねえな。やばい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 かもよ、今回。あー、結構取れるとこいっぱいあるよ。うん、めちゃくちゃね、今回は。でも4
いっぱいなのかいこれは、まあ、ここは、うん、まあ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 恥を取る作戦だから今回。なるほど、うん、あのちなみに恥じゃなくて隅だっつってんだろ。そんなどうでもいいんだよ。カチャいいから、カチャ。あ、カチャいいんすか、うん、今回は。さあここはここかよ、ね、まあまあまあまだ攻め時じゃねえ気がするから、まあ、いやこのまま負けるんじゃない、ね、うん、え、1枚しかさっきから返してなくない。そうだね、これもういっぱい返すよ。うわー、やばい。これあるぞ、全然白2枚しかないもん。これ絶対勝てる。うわ、絶対勝てるぞ。いやまずい。でもまあその右のここしか置けない。まさ1枚しか返してね。うん、やばい。今回さ、俺勝ったら、うん、スウィントの実況じゃなくて、うん、上田の実況に改名しませんか。うわ、マジそれ、うん、重すぎない。あ、じゃあ俺が勝ったら、うん、君のことをあのスネゲ臭すぎだ上田って呼ぶ。まあでも今回絶対負けないから。絶対負けない。ああ、全然いいよ。うわ、すげえ自信だな。いや、あるからね今回は。うわー、でもまあここらでその自信へし折っとくか。あー、いや、でもまだ全然。あ、まだいけるよ。まだそんなへし折れてない。うん、いやー、でも右下に隅のマークがちょっと出ているんだが、まずいまずい。まあ、まだね、まだ取るべきじゃないと。いいんすか。うん、まだね、あげます。はい、お、危ねー、助かった。うん、で、そこでここ2枚返す。うん、で次もまだだな、この右だと思う。いいの。うん、で適当に置いてくれ。あー、うん、じゃあまあここかな、うん、そこ置いて、うん、いやー、まあまあ割と揃ってきたかな。何が、うん、割と揃ってきたんで、うん、炭をいただきまーす。パス、パス、ここでパス。そうなんですね。マジかよ。で、あのその上置いてまたパス。くそ。でも外辺埋めに行くか。でここの左で、置いてパーン。おー、三連続パス。聞いたことねえ。で、まあ、右上置いて、うん、で今回違うんです。いや違うんかい。パスじゃないの。今回パスじゃないですね。まあまあ、やくそ、一枚しか返せねえ。じゃあもう徐々に外から外から埋めていっちゃおう。いや俺も一個しか置けない。点が一個しかなかった、なかった。で、まあそうね、中もちょっと白に変えていっちゃおうかな。あー、どんどん白になってってる。で、君はそこか。でも、まあ2個しかね、返せる。しょぼいです。まずい、まずい、まずい。じゃあ左下の隅が光ってるんで、やめろ、やめろ、ってパス。またパス。じゃあ、中辺のここを取っていく。で、そんで君がそう埋めてくれんだよね、君はね。そんで、外辺を、ゼロゼロゼロパー。気持ちいいってな、マジかよ。真ん中も全部しろ。もう何回やんねん、パス。じゃあ、着実に白に変えていきます。で、君そこしか置けないもんね。置けないもんね。で、まあ、右上の隅が光っちゃってますね、これね。外全部ね、あえ隅に行って、ポンと置いてしまいます。もうマジで。で、キリスト5しか置けないですよね。で、こっからもう誘導尋問タイムが始まります。何それ。はい、はい、そこに置いてください。あ、そういうこと。誘導って。で、それでまたここ斜めに取るんで、そこに。ここしか置けない。はい、そこに置いてください。で、私、まあ、ここもね、斜めになるのかな、斜め。で、はい、そこ。どうぞどうぞ置いてください。誘導されてる。で、それでまあ隅に置きますか、左のね。で、置いて、バーン。もう効きやっちゃって。効きやきた。ちょっと聞いてて。バーン。うざいうざいうざい。あ、終わる終わる、終わっちゃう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 。早く終わらせろよ。全白にはしないんじゃなかった。こんにちは、スネゲ臭すぎた上田くん。はい、64.0、いつも通りの結果となりました。さあ